で、な、もうそういうテクノロジーになってるの知っとったから。鼻から。で、小学校の時も、君が大人になる頃にもう50歳ぐらいにはもうそういうテクノロジーになってるよって聞いてたから。な。で、それで張り飛びしたわけやから、みんな。それは NTT だれ、NEC だれ、張り飛びしやって。張り飛びとかも、ちょっと戻って。な。最も罪深き者たちは、シッダルタとか、イエス・キリストの時代に飛ばされんねん。日本じゃなくて。インドや、中東に飛ばされるわけ。日本人がね。実はね。日本人が飛ばされるかって言ったら、まあ、うん、説明せんとこはそれは。だからこの技術があるって知っとって。じゃあもういちいち煩わされたくないやん、その技術のせいで。だからもううち前もって、ヌードとかアップしとっての、自分のヌード、うちのヌードを。まあ、その方が安全やろ。まあ、ベターな、ベストじゃないけど。ベターでしょ。じゃあ、そういう、な、あまあのヌード、流出とかな、こんな私生活とかじゃな、そんなんリーク、勝手なことな、宗教カルトにリークされて、な、心煩わされたくないや。じゃあ、もともとこんなんですよって、普段からこんなんですよって出してて。別に、家の中の話やし、外でやってるわけちゃうから、ヌードなりや、うんぬんな。でしょ？なんじゃあ、そんなん撮る方があかんやんってなるやん。じゃ、その流出させる価値なくなるやろ。ね、値段もつかへんやん。自分ではしてんねんから。